それでは、本日第16回新型コロナウイルス感染症対策本部を開催いたしましたので、その内容につきまして順次ご報告をいたします。まず本市のリスクレベルについてご報告をいたします。本市においては5月9日以降新規の感染者は確認をされておりません。これはさまざまな自粛のお願い等に対する市民の皆様お一人お一人のご協力によるものであり、市民の皆様のご協力に対しまして改めてこの場をお借りしまして厚く御礼を申し上げます。このように新規感染者が確認をされておらず縮小傾向は継続をしております。ただこのレベルを下げる場合には2週間の発生状況を踏まえ総合的に判断をするというふうにしておりますことから、現下のリスクレベルとしては先週に引き続きましてレベル2警戒そして縮小傾向を維持することと決定をいたしました。そして来週の対策本部会議までこの状況が続けばその段階でですねリスクレベル1注意に引き下げることを検討したいというふうに考えているところでございます。また昨日蒲島知事より徹底した感染防止対策を講ずることを条件に本日をもってすべての業種に対して休業要請を終了するということが表明をされました。一方専門家会議の原田座長からは利用しようとする施設の感染防止対策に関するチェックリストの掲示の有無など市民の皆さんが自らが確認をしていただくということとともに感染症対策は長丁場になるということから国が示した新しい生活様式を取り入れながら感染予防に努めていく必要があるとご意見をいただいているところでございます。そこで本市といたしましても今後感染拡大の第2波も懸念をされておりますことから市民の皆様には3つの密を避けていただくこと、手洗いあるいは身体的距離を確保すること、接触の機会を可能な限り削減をすることなど引き続き感染防止対策に努めていただきますようお願いを申し上げます。また今後感染の第2波に備えまして PCR 検査体制の拡充や医療資機材の十分な確保、県と連携をいたしました医療体制のさらなる拡充に努めてまいります。次に私有施設および市主催イベントの再開等につきましてご報告をいたします。先週屋外施設に限定をいたしまして私有施設の再開を決定をいたしましたが本日の本部会議におきましてリスクレベルや感染状況が縮小傾向にあることなどを総合的に判断をいたしまして明日5月21日以降は市の屋内施設をですね順次再開をすることを決定をいたしました。モニターをとそれからお手元の資料をご覧いただければというふうに思いますが明日21日から再開をいたします主な施設といたしましては市民会館シアーズホーム夢ホールや熊本城ホールまた博物館現代美術館そして市立図書館総合体育館等となります。なお感染防止対策を講じた上での再開となりますので入館等に際しましては感染防止の観点から個人情報の収集やプールやトレーニング室等の使用制限がかかる場合もございます。市民の皆様のご理解とご協力をお願いをいたします。
なお詳しくは市のホームページ等で順次お知らせをいたしますが、この施設によってですね、そのオープンのする日がですね若干異なりますので、その点は十分それぞれの施設あるいは市のホームページ等でですね十分ご確認をいただきたいというふうに思いますので、よろしくお願いをいたします。最後に私有施設を利用するイベント等の開催条件について参加人数をですねこれまで規制をしておりましたが一部緩和をすることを決定をいたしました。これは本県における緊急事態宣言の解除や休業要請の終了、また本市におけるリスクレベルや感染状況などを総合的に判断をいたしまして、イベント等の開催についても国の事務連絡に準じて緩和をすることとさせていただきます。詳細につきましては配布をしております資料をですねご覧をいただきたいというふうに思います。まあ、いずれにいたしましても人と人との距離を十分に確保するなど感染防止に努めることを開催の条件としますとともにですね、県外からの来客が見込まれ、またかつその大規模なイベント等の開催につきましては引き続き中止もしくは延期をいたしたいと考えております。私の方からは以上でございます。では質問を受けします。幹事社からお願いします。熊本城の特別公開をまだ再開しないということで、はいはい、はい、熊本城の特別見学通路についてはですね、前回先週も、本部会議の後で申し上げたかもしれませんけれども、やはり県外からのですね、お客様が非常に多く見えられるということ、それから、どうしてもその、注目度も高いということもございますのでですね、人がやはり多くいらっしゃることが予想されます。そこでですね、今内部的にはどういった措置を講ずればですね、皆さんに安全にそして安心して見ていただくことができるかということを内部的に検討させていただいておりまして、そしてそうした取り組み、またその時期、それから今後のですね、そういった今他の都道府県でもですね、まだ感染の拡大が確認をですねまだされているところでございますので、こういった状況も踏まえて時期等については検討したいと思ってます。で、来週のですね本部会議までの間にはですね、何らかの形で方針を専門家会議の先生方あるいはですねそういった関係の機関それから当局の方とですね事務方ともよく相談をしながらですね方向性については来週ぐらいにお示しできればというふうに思っているところです。方向性というといわゆる再開する目安みたいなものですか？そうですね、はい、ですからどのぐらいの時期にどういう形で、で人がやっぱりそのいっぺんにその県外から集まってくるということはやはり今の時期避けなければいけませんし、せっかくのこの完成をしたですねやっぱオープンでありますので多くの皆様にやっぱり安全にご覧いただきたいということがありますので今日の時点ではですから今回まだそういった内部的な検討をもう少し進めて慎重にやっていこうと、そして来週ぐらいの時点ではまた議論をしてですね一定の方向性が示せるのではないかと、そういうことで、ございます。もう一点、休業制が今日で終わりになります、はい、なかなか感染拡大した中での休業制で異例の試合だったと思うんですけれども、この間の効果というか、はい、その辺の受け止めをお願いします。はい、やはり3月からですね学校の休校もそうですし、それ以降ですねやはり連日、感染者が全国でも拡大をし、また熊本市内でもですね、多くの感染者が確認をされてきたという状況の中でですね、県からもそうでしょうけれども、
私ども、私の方からもですね、市民の皆様には、まあ、かなり早い段階からですね、自粛の要請をお願いをさせていただきました。まあ、そうしたことに対してですね、多くの市民の皆様が、まあ、非常に協力的にですね、動いていただいたこと、そして一人でもそういった感染者をですね、やはり防ぐためにですね、皆さん方も非常に気をつけて行動していただいた結果がですね、今やはりこうした感染者の新規の感染者がゼロの状態が続いている、あるいはまあ5月の初旬に一人ですね、確認をされましたけれども、まあ、かなり他の地域と比較してもですね、少ない水準になっているということは市民の皆さんのご協力の賜物だというふうに思っております。で、まあ、これからということになりますとですね、やはりこの休業の自粛なりですね、休業要請というものが県の方から解除されるということになりますと、まあ、徐々にさまざまな活動が再開をしていくわけでありますけれども、やはり慎重なその市民の皆様の行動によってですね、徐々にそういった感染をですね、防ぐための取り組みをしながら、こういろいろなものがオープンをして日常を取り戻していくということは、急にですね、何かを全てをこうオープンというわけじゃなくて、皆さんの慎重な行動がですね、非常に今後重要になってくるというふうに思いますので、まあ、引き続き市民の皆さんのですね、そういった取り組みにですね、期待とですね、そして、まあ、我々も検査体制とか医療体制、こういった市民の皆さんが安心ができるですね、体制をしっかり確保していくということでですね、今後のですね、第2波がまあ仮に襲ってきたとしてもですね、大きな被害につながらないように努めていきたい、まあ、そのことによって経済も安定的にこの社会もですね、発展していくんではないかなというふうに考えております。すみません、KKT からもお伺いします。今の質問に関連してなんですが、休業要請の解除ということで、まあいろんな業種の方が非常に厳しい状況をこれまで推移してきて、はいはい、まあ、ようやく再開できる、あるいは通常営業に持っていけるというところが出てきますが、一方でその来週レベル1への引き下げを目標としている中で、まあ、非常に難しい舵取りというか、そういった部分もあると思いますが、そのあたりの受け止めをお伺いします。うん、そうですね、皆さんにやはりさまざまな県からのチェックリストもございますし、国からのいろいろな指針等々もございます。それから業界団体それぞれでですね、いろいろなガイドラインを取りまとめられて、いろいろそのできるだけその感染を出さないような対策をされて再開をされるということでありますから、十分ですね、そういった対策をですね、取っていただくということが非常に重要であるということで、そのことが継続されればですね、おそらく、さっき申し上げたような3つの密を避けるであるとか、そういった距離を取ったり、まあ、手洗いやですね、そういった衛生環境を整えていくということでですね、この感染拡大の状況というのは私は維持できて、来週リスクレベルもですね、下がるということでいけるのではないかなというふうに非常に期待をしているところです。ただいろいろとまだまだ心配をされる向きもあるというふうに思いますので、おそらく賢明な市民の皆さんは非常に慎重な行動の中にもですね、徐々に様子を見ながら、こうご自身の活動を再開されていかれるというふうに思いますし、そういう対応がなされているそのお店であるとか、それから事業所であるとか、そういったところにですね、きちっとチェックをなさるということが非常に重要になってくるというふうに思いますので、まあ、そういう意味では市民の皆さんの今後はですね、非常に行動によってですね、この感染の拡大を防ぎながら社会経済活動をですね、元に戻していくということが両立できていくんではないかなというふうに思いますので、まあ、引き続き市民の皆さんにもよろしくお願いしたいというふうに思います。で、我々としてはその市民の皆様の行動が、まあ、分かりやすいようにですね、お伝えしていくということが非常に大事かなというふうに思っています。で、例えば今公園等ではですね、2メーターの
実はが大体どのくらいの距離かというのをですね、サインを実は貼っているところがございます。ですので例えばそういうものを公園等々でですね見ていただくと、あれはどこの公園でしたかね、そういったところがですね、あと動植物園等にもですね、確かその2メーターのですね、これからこのぐらいが2メーターですよというのもあります。だからそういうものも意識していただくとかですね、まあ、そういうこと非常に重要かなというふうに思っているところです。はい、はい、どうぞ。では各社からお受けいたします。挙手にお願いします。はい、どうぞ。じゃあちょっとじゃあマイクを持ってて、すいません、NHK です。今クラス入学などについていろいろ話されてますが、夏休みに例えば授業をするですとか、そのこれまで授業実習が確保できていないことに対する何か、その土曜日をやるとか、そういったことは今回何か会議で話されたのでしょうか。今回は特段教育面でのお話はございません。で今後ですね、その教育委員会先日の教育委員会会議でもですね、かなり議論があったというふうに思いますが、まあ、5月25日以降、段階的にその登校日ですね、臨時登校日を認めながら、6月1日以降、まあ、午前中の授業、そして6月8日以降はですね、通常授業に戻すということで、まあ、この段階の中、それからあとやはり皆さん方、その学年であるとかですね、その小学校や中学校でもまた違いがあるというふうに思いますので、まあ、そういったことをよく教育の現場でもですね、把握してどのくらいの習熟度であるとか、例えばあと、まあ、習熟度だけでなくて学校に対するその、まあ、やはりずっと休みが続いてましたので、やっぱり登校に対するそのいろいろな心的な不安がですね、できるだけ少ないようにする取り組み、まあ、これは LINE 等々を使った今取り組みがあってますが、やはり先生たちが子どもたちと向き合う中でですね、しっかりその辺を観察をしながら、そして習熟度を見ながらですね、またそういったものは教育委員会の方で適宜決められていくというふうに思っておりますので、まあ、今現時点ではですね、今日の段階で特段に、そうしたことについて細かい議論はございませんでした。ではその夏休みを例えば短くするですとか、土曜日に授業を毎日行うようにするですとか、はい、そういった何か対策について何か市長の中で考えていらっしゃることなどはありますか。まあ、熊本地震の時も数日間ですね、夏休みが短縮をされたりということはございましたが、これもですね、やはり学校現場の状況を踏まえて検討されるべきで、私の方からこうした方がいい、あした方がいいということを申し上げることではないというふうに思います。ですからこれは教育委員会の中でよく、その現場の声を聞きながらですね、判断をされるべきだというふうに思っております。はい、どうぞ。国内施設の中で、総体育館等のプールとか武道場、まあ、当面閉鎖があります、はいはい、こちらはの理由を教えてください。はい、これはですね、分かりますか。シャワー室、更衣室、そういったところの密になっている部分の使用を控えるためにそこは避けております。今日21日以降、明日以降とありますけども、明日21日に開くと決まっているところを教えていただけないかと思います。これはじゃあ、個別に、お知らせをちょっと、資料を用意させていただきます。すいません。今ここに書いてあるのは一応横に、まあ、6月1日以降とかですね、まあ、施設いろいろ書いてありますけれど、6月8日とかですね、すべての施設について、少しちょっと一覧で分かりやすいようにさせていただきたいと思いますので、それは皆さんに報道の方に、お知らせします。で、まあ、この記者会見の後ですね、実はホームページでもきちっとその辺は分かりやすくするようにということで、指示をさせていただいておりますので、すみません、少しお時間をいただければというふうに思います。よろしくお願いします。はい。
かりどうぞ。はい、どうぞ。あ、じゃあマイクを、じゃあすいません、後ろ。朝日新聞の取材です。今日の対策本部会議の中で、経済対策に関するプロジェクトチームの、はい、なんか進捗状況ですとか、はい、どういった点があるとか、今日報告はありましたでしょうか。はい、今ですね、進捗状況についてですね、検討をしていることについて報告がありました。で、まあ、少なくともですね、やっぱりこの経済や市民生活を元に回復をしていくためにはですね、まあ、かなり時間がやっぱり要するだろうということ、それから今実はここに来る前にちょうど国会の衆議院の予算委員会で、参考人質疑があっておりまして、専門家の皆さん方のいろいろなお話があっておりましたが、我々のですね、この経済市民生活再建のですね、計画を作る中でも、いつこのワクチンいやですね、治療薬が開発をされるかによってですね、随分、まあ、その辺が変わるということはあるということで、いろいろなまあ、今後のそういった開発の時期によってですね、経済の回復がやっぱり随分変わるだろうということでのシミュレーション等々を今試算している段階であるということで、まあ、例えばその今、第1波が起こって、まあ、少しこう収まってきた時期になりますけれども、じゃあ次、いつ頃になると、まあ、他の、例えば過去のスペイン風邪であったり、あるいは他のいろいろな感染症の今までのレベルを見たときにですね、どういうふうな、例えば第2波が来るだろうかとか、そういったことも予測しながら、そしてそれに対して、まあ、経済を取り巻く環境をですね、どういうふうにそこで捉えるのか、そしてそれに対してどういう対策を取るのかという、まあ、そういったことについては今途中段階でありますけれども、今報告が今回ございました。ですので、それをまた踏まえながらですね、今後対策を打っていくということで、今のところ報告があったところでございます。はい、まだ今のところ今そういう調査評価の段階ということでございます。で、まあ、6月の議会になりますと、ね、こうしたことを少し一定程度取りまとめて、そして明日が臨時議会ございます。でここで、まあ、第5弾のですね、緊急対策の予算も含めて、対策の費用がですね、ここで入っておりますので、まあ、そうしたこと、それから国の対策や県の対策、市がこれまで取ってきた第4弾までの対策がですね、どのようにその今市民生活あるいは熊本市の経済に対してですね、効果が出てるのか、あるいはこれから出るのか、もう少しこれはこういった面での対策を強化しなければならないんじゃないかという評価はですね、6月議会までの間にですね、一定程度出てくる部分があると。でもちろん我々としてはですね、やはりやっぱり時期を逸することなくですね、スピーディーにいろいろな対策を取っていかなければいけないというふうに思いますので、まあ、そういう意味ではこういう分析を我々各その経済担当セクションだけでなくですね、全ての関係部局がやはり、まあ、連携をしながらですね、この計画の策定プロセスにですね、関わっていくということは極めて重要だというふうに考えているところです。よろしいですかね。はい、じゃあどうぞ。毎日新聞、はい、どうぞ。市長かつてからテレワークをされていたかと思うんですが、このようにこう感染が縮小傾向になっていく中で、はい、今後はどうされるようですか。まあ、当然例えばテレワークを一定程度推進していくことはですね、新しい生活様式を定着をさせるという意味でも非常に重要なことだというふうに思っています。それからもう一つこの働き方改革の中でですね、まあ、新しい、その働き方をですね、模索するという上でも、これはまあ、私だけでなくですね、全職員が継続して取り組む必要があるというふうに思っています。それでまあ明日、
そうした関連予算も含めて提案をさせていただいて、こういうタブレット端末であるとかそういった情報通信の環境を整えていくということになってます。でこういったことについては逆に今先ほど申し上げちょっとご質問でもあったんですけれども、やはりこの感染の第2波がこう来た時にもですね、やはり対応できるようなそういった環境を整えておくということでは非常に意味深いものではないかなというふうに思います。ですから私も今日とかは出てきてますが、今日この後海外の首長さんとテレビで会議をしたりですね、そういったことも実はございまして、そういう意味ではリモートの会議というものもですね、今後定着していくんではないかと。で以前は例えば町議であるとかこの本部会議もほとんどのメンバーがここの町議室なり会議室に全員集まって会議をやってましたが、今標準でもうすでに区役所の区長さんたちはもうテレビ会議がもう通常の状態であって、何かあった時には例えば出てくると、そういうことに随分定着をしてきたような気がいたしますので、今後その効果とか、もう少し検証がいるのかなというふうには思ってますね。実際にそのテレワークといってもまだ皆さんがその完全にそれを、自分のその仕事のスタイルとして定着をさせているわけでもないのでですね、そこはまだまだ課題を洗い出す必要はあるかと思いますが、これは進めていくものだろうというふうに思います。はい、よろしいですか。はい、すみませんでしょうか。どうぞ。先生、施設の関係なんですけども、はい、熊本城であったり、屋内のプールであったりというところも、はい、これを解除する条件なんですけども、先ほどおっしゃってたようにそのレベル1になればという単純なものではないんでしょうか。例えば全国の知事会が、ね、越境自粛をもう少し継続してくれという宣言をされたりとかですね、そういった状況がまた変わらないといけないということなんでしょうか。必ずしもですね、全てその状況だけで、リスクレベルだけで判断をするということじゃなくて、その、周りのそういった他の自治体の感染状況等々も全部睨みながら、総合この対策本部の中で総合的にですね、検討していくべきだろうというふうに思っています。で、我々としては今後ですね、専門家の皆さんのご意見も聞きながら、特にそういう県外からですね、多くの皆さんがいらっしゃるような施設はこの場合は熊本城の特別見学通路なんですが、例えばそういう段階的にですね、そのオープンをするとか、そういうことも例えば県内の方をまずは限定をしてですね、オープンをさせていただくとか、そういったことで、いやあれば OK なのかどうかとか、そういったこともですね、踏まえて、総合的に判断していくと。でリスクレベルの考え方についてはあくまでもこれが、やはり感染拡大期の考え方と、感染がやっぱり縮小している時の考え方ではやはり同じようにレベルが1個上がったらすでに全部をこう今まで空いてたのを明日からすぐ全部閉めますということではなくて、総合的にやっぱり判断をしていく必要があるだろうと。そうしないとやはり混乱を、市民生活に対しても混乱を生じます。で我々が閉鎖を割と早めに判断して当面の間というふうにしたのは、もう毎回これでいつまでそれがいつ急に閉まってまた感染者が減ったからまた今度空いてっていうのをこう繰り返してると非常にやっぱり市民の皆さんも混乱すると。でその時のやっぱり全体的なリスクも評価をしながら、一定のこのやっぱりリスクレベルというのは一つの大きな目安でもありますので、これがやっぱりおそらく
例えばあのレベル3の警報レベルからレベル3プラスに行った時期が4月の中旬頃ありましたけれども、まあ、あの時期というのも明らかにこれ拡大傾向がずっと見て取れましたので、それよりも一段高い対策を取りながら、感染を抑えていくという方法を、我々は取りました。そこまでやるのかっていう議論も結構ありましたよ。だから今この減少傾向縮小傾向にあるっていうこととですね、あの拡大傾向にあるかどうかで同じレベル1とか2でもですね、あのそこには少し差があるというふうに考えていいんではないかなというふうに思っております。ですから、あの弾力的にいろんなものも、あの客観的なこういう指標とともにですね、判断基準とともに弾力的にその状況を踏まえて判断すると。ですから今回の施設21日以降ということで今お示ししている574の施設ということは、あのそういったことをよく踏まえてあるということでご理解いただければというふうに思います。すみません、続けてもう一つ、この動植物園なんですけども、はい、この前の三部分開園ということで皆さん憧れてましたけども、はい、まだ限定的ですよね、うん、これを全面的にお開くにはまた何か条件が必要。あの今日のですね、実はあの本部会議の中でも議論がありまして、オープンのその初日18日の日はですね、あの雨ということもあって非常にあのそういう意味では大きな混乱はなかったわけでありますけれども、やはりその翌日、昨日ですかね、天気も良くて、やはりお客さんも多くいらっしゃったということで、開園前から少し並ばれた方もいらっしゃった。で、実際に運用しながら園のまあその感覚としては、まあガイドツアーのような形で15人ぐらいでしたっけね、をこう連れていくということでありますが、まあそれよりもう少し多くの人を連れていくことはおそらく可能だろうというような話が今日出ましたので、その辺の弾力的な運用についてはですね、園の方にある程度あのちょっとあの段階的にあの裁量を持ってですね、やってもらうと。で、まあ、あのおそらくこう1日2日の状況をまた見ながら、あそこはあのやるということになると思います。で、当然リスクレベルがあの来週1というふうに下がればですね、おそらくいろんな制限もまた見直しをして、全面的に、おそらくレベル1になればもう、これは全面的にあの通常通りの開園ができるんではないかなというふうに今のところ考えているところです。まあ、ただ、まあ、そのためにも当然スタッフであるとか、そのいろいろなあの園路の、まあ、順路とかですね、まあ、そういったあの動線とかについてもやっぱりよく検討する必要がありますので、一定の準備は必要だと思いますが、まあ、そういうふうに考えているところです。ですから、あの要は段階的に開けているということは、そうやって様子を見ながら、安全面を見ながら、あ、これだともう少し拡大していけるなっていうのが、今日の会議でもそういう話が、報告が動物園長の方から動植物園長の方がありましたので、おそらくその辺については今後また皆さんにアナウンスをしていくんではないかなというふうに思います。これはあの、早ければ1日から全面再開とか、そういうのはちょっとまだ、うん、今まだそこまでは決められてませんね。あの、今の例えば375人でしたっけとかっていうのは、375は良くて376はいけないとかっていう運用はちょっと違うんじゃないのかと。で、その倍ぐらいはあの例えばいいんではないかとか、いろんな話があったので、その辺はもう園の方 の, あのそういう体制にも任せるということにしましたんで、ただあの全面的な開園ってなると、やっぱりこの今皆さんがご協力いただいてレベルが非常にこの下がってる中でですね、来週になればレベルの見直しというのがちょうど2週間ありますんでできますんで、その段階で多分そういう判断が出せるんではないかなというふうに思っています。で、その時に、まあ、先ほどご質問もありました熊本城の特別見学通路のことについても一定程度発表できるのかなと思いますので、そういう意味では、あと数日間ですね、1週間、まあ、皆さんとともにあの感染が拡大しないことをですね、こう祈りながら、少しずつ明るい兆しがこう見えるように
私どもとしても取り組んでいきたいというふうに思っております。ですからちょっと6月1日からというのは私の口からもまだちょっと言えない状況です。ただ子どもさんたちが非常にね楽しみにされているので、早く開けたいなという思いは持っているところです。それからやっぱり雨の中でもね、ああやって子どもさんがライオンをこう見に行ったりね、僕は映像で見ましたけど、やっぱああいう錦糸公を見に行ったり写真撮られたりしてる姿を見るとね、やっぱりこういうものが復旧したこの熊本地震の時の後のですね、部分開園から全面開園ということで段階的に追って開園していきましたけども、あの時のことをすごく思い出しましたね。ですからやっぱそういう希望を皆さんが段階的にでも明るい希望を持っていただけるようにするということがですね、非常に重要だなというふうに思いました。はい、どうぞ。今のところで市長がレベル1になれば通常通りに開園っておっしゃったんですが、それは全面開園という意味ではなくて、どういう意味でおっしゃったんでしょうか。いやいや、レベル1ということで、今よりも1段階下がれば、今規制しているそういう例えば時間の規制、それから人数の規制、こういったものが、解除していけるのではないかと、そういう意味での開園というようなニュアンスで申し上げさせていただきました。でいずれにしてもそれは、来週のこの対策本部会議でですね、また検討していくということで、事務方でいろいろ考えていることもこの会議の中で、いやもうここまでやっていいんじゃないかとか、いろんな議論が今日もありましたのでですね、そういうことで、一定程度そういう段階を追っていくということで、あります。はい、他にどうなったか手が上がったような気がしたね。違ったっけ、よろしいでしょうか。よろしいですかね。はい、それでは、これをもちまして社会教習です。はい、じゃあよろしくお願いします。ありがとうございました。